Hello, everybody. This is Hua, and you are tuned here to Anything Playable, and this is Playing Mafia 3 with Talking About Nothing to Do with the Game. はい、こんばんは、Hua です。では、関係ない話をしながら、Mafia 3やっていきましょう。どうしようかな。シリかける？シリかけなくてもあれだよね。皆さんの中にはあれだよね。もうシリの声が、なんか、最近こう、iPhone のですね、音がちっちゃくて、聞こえてないのではないかというふうに思ってますんで、まあ、目安でもいるか。まあ一応ね、時間見えてるからいいんですけど、まあ、たまには尻なしでやっていこうかな。尻ファンの皆さん、ごめんなさい。そのうち iPhone 買い替えたら、また、いろいろやっていきたいと思いますが、そうですね、今回のお話ですけども、今回は、ちょっと辛口でというか、です酷評してしまうかな、あんまりこう、なんていうかな、悪口とかそういったのって好きではないんですが、だからあんまりね、なんていうかな、辛口なことばっかり言うことに対してですね、あんまり好きではないんですけども、映画とかね、まあ、ゲームもそうですけども、何でも作る人って作ってらっしゃるんだなっていうのはすごいわかりますんで、あんま好きではない。まあまあ、それでもですね、そうだな、楽しみにしてこう見た、映画ではありますんで、まあまあまあ、酷評、辛口なことを言ってしまうかなというふうな気がしますね。まあめっちゃ好きな監督だからっていうのがこう、ありまして、まあ、監督だけじゃなくても、まあまあ、とりあえず今回のお話はですね、あれですよ。タランティーノ監督のワンストップオンタイムインハリウッド、でございますね。まあ、先に本当に、言うとしつこいですけども、タランティーノ監督の作品が大好きなんですよ。めちゃめちゃ大好きで、もう、映画もこう全部見てますし、で、割とね、タランティーノ監督の作品とか最初はこうなんていうかな、どの作品も見る前は今回大丈夫かっていう風な感じでこう事前のね、あれがこうピンとこなかったりはするんですけども、それでも実際見てみたらね、こう、非常に、面白い、どれも面白い映画なので、まあ、今回も大丈夫だろうと。正直、ね、見る前の期待値、どのくらいだったかな。まあ、でも、期待値低くはなかったかな。何しろ、今回、鳴り物入りというか、あれですもんね。予告編で、ブラッド・ピットさんとね、レオナルド・ディカプリオさんの、組み合わせですから、これがつまんないわけがない、まあ、もうね、その2人とかね、演技の時点でね、演技もそうだし、まあ、そもそもね、かつて僕らの世代とかはもう、ブラッド・ピット派か、ディカプリオ派かでこう意見が2つにこう分かれるぐらいのレベルの、2大イケメン巨頭のお二人だった、わけですけども、その2人がこう初共演ということですね。でこう事前のね、インタビューとかなんかもいろいろバラエティ番組で見て超仲いい感じの、まあ、あの2人は相性ぴったりだなっていう気がこうしますよね。まあ、ライバル心とかあったのかな。まあ、かつてはあったのかもしれないね。そういったあれはね。でもまあ、時を経てというか、もしくは、まあね、実際には仲良かったのかな？わかんないですけど。まあまあまあ、実際見てみても、非常にこう、仲睦まじい。相性本当にぴったりだなっていうようなお二人でございましたけども。
まあなんていうかな、だからそのブラッド・ピットさんとレオナルド・ディカプリオさんは演技は超完璧なんですよ。すっげえ完璧だし、相性もぴったりだし、見ててねすごくいいなって思うようなあれではございましたよ。ございましたよ。そうね、というかむしろなんていうかな、ぶっちゃけた話、それを楽しむための映画といえばそれを楽しむための映画なのかな、それを楽しむためだけの映画、変な話。まあね、それがこうありといえばどうなのかな。結構ね評価とか 見るとね、あの高い方、結構多かったりはするかな、レビューとかではね。でなんていうかな、その映画好きな方というか映画をこうあれする人はね非常に高い、評価、出てますね、レビューとかでもね。僕はですね正直ちょっといまいちでしたね、正直言うと。っていうのはタランティーノ監督の作品が大好きだからなんですけども、なんていうかな、評価が高い人の意見は、まあその、1969年っていうことを舞台にしてますけども、ちょうど、その舞台はマフィア3の、翌年ですよ。翌年が舞台でございますよ。で、まあその時代のいわゆるキラキラした、世界観というかね、なんていうの、まあ、めちゃめちゃ輝いた時期、輝いた時期と言いつつもこのマフィア3とかやってるとね、これその裏側を描いてる作品なんで、それです。表向きにはねあれだけど、裏側はねそうはいかないっていうのはすごく、よくわかる。まあ、ベトナム戦争もこう終わって、まあラブ&ピースですよ。いわゆるヒッピーとかがこうラブ&ピースを歌ってっていう、頃でございまして、なんていうかな、まあね、ワンサーアポーナインハリウッドの、いわゆる筋、大筋というか、その、そもそも多分作った根幹っていう、とこまで行くのかな、が、まあそういったキラキラした時代だけど、その 裏側といえば裏側かな、1969年の、夏か8月とかかだっけに、チャールズ・マンソン事件、チャールズ・マンソンという、そうカルト教団の、まあ競争的な、指導者が、なんだっけ、シャロン・デートさんという女優さんを、残酷にこう、殺害、した事件があって、でそれをこう、なんていうかな、それをまあ題材にして、でなんていうかな、実際はあったかもしれない、歴史、あったかもしれない、その中に、2人こうブラッド・ピットさんと、レオナルド・デカプリオさんがこう演じる、2人架空の人物が、その歴史の中にこう介入していって、そうだね、で、どうなるか、まあ、もともとね、イングロリアス・バスターズみたいなもんなんですけども、イングロリアス・バスターズでこう、ヒトラーとかのこの、まあ、ナチスとかのやつをこう現実とは違う風に描いて、で、まあ、フィクション、でこうその歴史というかをねじ曲げた、ねじ曲げたもヘッタグレもないんですけども、もうね歴史のことを知らなくてもイングロリアス・バスターズは、まあ、よくて、それを題材にして、大胆な、史実とは違う、解釈で、サランティーノバリにこう描くという、ものだったんですけども、
それと割と、図式はよく似てて、そのシャロンストーンじゃんて、シャロン、デートさん殺害、チャールズマンソン事件を題材に、描いていくというお話なんですけども、まあ、非常にこうタランティーノ監督の、作風というか作品をいろいろと見てるんで、やりたいことはすんごいわかるんですよ。だけどなんかね、今回のやつ、そうですね、なんだっけ、いろんなポスターとかそういった、まあ、広告とかではですね、ラスト13分かな、映画界に魔法がかかる、ラスト13分 ?18 分 ?13 分かな。というわけで、もうネタバレ全開で、言いますけども、ていうか、まあ、そもそも酷評があんまり好きじゃない方はここでもうストップしていただいて、で、ネタバレが嫌な人もストップしていただければいいと思うんですけども、まあ、ネタバレも減ったくれもないっちゃない、ないんですけどもね、そもそもが、なんて言えばいいんだろう、史実を元にしてるからネタバレ、まあ、ネタバレは極力したくないですけども、しちゃったらごめんなさい、ですね。分でその、シャロンデート、事件を、まあ、覆す、大体わかるよね、それはね。それはそういう描き方したらそうするんだろうなと、その今までの、イングロリアスバスターズのこの、ヒトラーとかナチスとかをこう処理したあれがあるから、そこら辺はわかるとは思うんですけども、そんな感じにこう持っていきたい、作品であるということでございますね。んで、言ってしまえばですね、まあ、すごい長い、映画でなんですけども、割と3時間弱ぐらいはあるのかな、アベンジャーズばりにあったり する映画ではございますけども、その、ラスト13分、いわゆる 物事がこう覆すとこまでは、もう、ね、言ってしまえばね、たらたらとこうストーリーも減ったくれもないところをで、まあ、なくはないんだけど、まあまあ、なくはない、ないな、ないな。なんかね、本当どうでもいいこと、ただ単にこの、その、なんていうかな、一応ね、まあ、説明とかにもあったのかな、どっかで説明したと思うんだけども、何事もない普通の、そこに至るまではやっぱり、ブラッド・ピットさんと、ディカプリオのさんの、日常というかね、いや演じる二人のね、演じる二人の、落ち目の俳優さんを演じる、ディカプリオさんとその、専属アシスタントであり親友でもある、ブラッド・ピットさんのこう、演じる役の、いわゆる3日間を、描くという、手法でございます。それがね、実にね、つまんないんだいや、あのね、本当何気ないこの3日間で、まあ、その2人の演技はね、最高ですよ。2人の演技は最高なんですけども、多分ね、撮ってる間、カメラ回ってる間とかもう、あのね、多分すっごいね、あ、これは面白いに違いないっていう風にこうなるレベルだと思うんだよね。なったと思うんですけど、多分現場ではね、すごく、うお、これはすげえ、これはもう、すごい作品になるに違いないっていう、予感をプンプンとさせたやつだったと思うんですよ、多分ね、おそらくは。が、なぜこうなったというレベルの、なぜこうなったかっていうと、ストーリーが全然ないっていう、あるんですね。で、その時代をこう、時代とその中にこう、入る、2人をんですけども、なんだろうね、いや、そういう作風のやつって結構あったりはするんですけど、それでも最低限なんかこう、面白いなと思えるものが、普通はあるんですよ。ないんですよ。それは意図したのかもしれないけども、
いや、意図はしたのかもしれない。本当に意図はしたのかもしれないけど、意図してもつまんねえぞっていう。なんでなんでなんでっていう。あのね、なんだろうな。で、結構高い評価を、してる人のレビューの中で、その、いわゆる1969年を、いろいろとこう、なんつうの、生き生きと描いたところがいいと。まあね、なんかこう、DVD を借りたいはしないと思うけども、確かにこの、なんか無料の、例えば、無料じゃないや、月額の、いわゆる、ネットのこう動画とかに上がってたら、まあ、ざっとまたこう見てみるかもしれない。で、その世界観を描いているところはもう一回見るかもしれないし、なんだけど、何分こう、ストーリーと関係ないところが、まあ、ストーリーがないから、なんだこれっていう風な感じになって、これを映画館で3時間見るのはね、結構辛いところがこう、あるわけでございますよ。どういう風にこの、あれしたらいいんだろうね。こんだけ、なんだろう。めっちゃ不思議ではあるぞ。で、まあまあ、こんなはずはないと思って行ったんですけども、なんだろうね。で、まあ、いわゆるその、高い評価の人の、そういったレビューをこう見てても、なんだろう。え、それかっていう。それは正直、もうはっきり言ってしまうと、それはタランティーノ監督のね、作品とはね、違う、ポイントは違うんですよ、本当、本来のタランティーノ監督の作品って。で、そのタランティーノ監督作品の良さが全然ない。まあ、まあ、一応ね、セリフがいいとか、小ネタがいっぱい、その、映画ネタ、まあ、その1969年を舞台にしたハリウッドの、1969年のハリウッドが舞台だから、それは映画ネタはてんこ盛りですよ、そのタランティーノ監督の大好きな。で、てんこ盛りだし、まあ、ギャグもちょっとはあるんですけど、まあ、面白いのはね、なんかこう、犬にドッグフードをあげるんですけども、ドッグフードの、味付けがあって、味がこう、ネズミ味と、アライグマ味ってこう、書いてある。なんだそれっていう。そんな味にして犬は喜ぶのかっていう面白さはありましたけど、あと、めっちゃこの、いわゆる、俳優さん役のこの、ディカプリオさんがこう、撮ってる映画の中で、すんごい 8歳かな ?8 歳の、ちっちゃな女の子が出てくるんですけども、子役ですね。その子が、すんごい、ストイックというか、非常にこう、まあ、ストイックだね。ストイックにこう、俳優、まあ、女優の、あれをこう、女優に魂をかけているみたいな感じの、役柄ですごい大物感があって、そんな8歳の女の子はすごいなんかめちゃめちゃ女優なのっていう感じで、そこは面白かったですけども、そういう部分は面白いんだけども、トータルがこう一つのストーリーにいかない、いわゆるずっと導入部分なんですよね。本当のドア玉の10分とか、普通の映画だったら10分とか、で導入部ってあるじゃん。なんかこう、それがずっと何時間、1時間2時間続いてる感じ。それはそれで、それが導入部にこうさらっとあったら面白いんだけど、でぐっと引きつけられるんだと思うんだけど、それが1時間とかこう続いていくとさ、これはどうなんの。なんかこう目的みたいなものも提示されないし、どこに向かっていくかもわからない。だから、イングロリアスバスターズをこう、例にとると、導入でこう、ナチスの、将校が出てきて、まあ、ユダヤ人の家族を、殺害しました。で、それからこう、逃れた子が、一応こう、まあ、
平和というか、一応ね、ナチスドイツのこの監視下に置かれるところ、町の映画館で、まあ、正体偽って映画館をやってるんですけども、そこにこうナチスが来ると、で復讐をするという、方に向かっていって、そこにバスターズやら何やらがこういろいろとこう絡んできて、それぞれがこう群像劇でもこうパズルのピースみたいなものがこういっぱいあって、それがこうはまっていって、それはもう時間とかね、いろいろこういろいろ調整しながら、最後の最後にそのなんかドミノ倒しがこう全部ダダダダってこう崩れていって、なんていうかな、すごいこうエンディングに向かっていくと。で、エンディングに向かってて、こう、クライマックスがあって、クライマックスから逃げた人が最後、まあ、オチをつけて終わるというね、非常に起承転結のついた、イングロリアス・バスターズなんですけども、それも一見、こう、関係ないような物語っていうのが、こう、だんだんね、少しずつこう、なんかパズルのように、はまっていって、それもちょっとずつね、どうなんだろう、どうなんだろうっていうのが出てきて、最後、こう、オチに向かっていくわけじゃないですか。それを見たいのに、いつまでもそのいわゆる伏線というかね、が出てこないわけですよ。何それ、伏線はっていう、伏線らしいものも出てこないし、結果、見て、最後まで見ても、伏線なんかなかった というね。それは面白いのかという、感じですね。やりたいことはわかるんですよ。結構タランティーノ作品も見てますし、タランティーノ作品っていうかね、そこのやりたいことの、まあ、あれはタランティーノさんのファンだったのかな？ロバート・ロドリゲス監督で、タランティーノさんも、俳優で出ている、フロム・ダスク・ティル・ドーンっていう、映画がありまして、それはホラー映画なんですけども、ホラー映画なのか っていう感じのホラー映画なんですけども、それはこう、いわゆる、途中からゾンビが出てくるんですけども、途中からなんですよね、割とね、半分くらいね、ゾンビが出てくるまで、まあ、それと関係ないというか。まあ、ちょっとなんかこう、なんだったかな、ちょっと細かいとこ覚えてないけども、2人組のね、いわゆる、殺し屋かなんかかな、か、もしくは犯罪者みたいな2人が、まあ、タランティーノさんと、あとあれなんですけども、誰だっけ、忘れちゃった、名前忘れちゃった、あれだっけ、そもそも、誰だろう？忘れちゃったな。まあまあ、二人こう出てきて、いや、有名な人だったと思うよ。出てきて、それがこう、まあ、逃げながらというか、ちょっと姿を、しばらく身を隠すために、メキシコの方に行くのかな？で、とある酒場に行って、で、そこでこう、出会った、まあ、いろんな殺し屋だとか、そういったあれとこう、なんかコミュニケーション取りながら、ちょっとおもろい感じになっていって、なんかここから大事件が起こりそうだなっていう雰囲気に になったところで、全然違う大事件が起こると。で、それがゾンビが出てきて ホラー映画に変わるというね。で、それはちゃんとね、意図があって、そこまで全然違う映画っぽくこうなっていって、で、普通のホラー映画だったら、こうパッと殺されて終わりだったりとか、もしくはこう出てきてな、そのゾンビを倒していくっていうようなあれが、こうは意外と早めに、まあ当然ね、ホラー映画だから、まあ早めにそういった状況に陥って、
いまいちこう例えば最初の方に死んじゃう人とかに、感情移入ができなかったりとかこうするのを、避けるだな、まあ、ために、めちゃめちゃこう最初の時点でゾンビが出てくるまでに登場人物、やれてしまう人も、生き残る人もそうなんですけども、めっちゃ感情移入できるように、いわゆるその導入部分を長く取ったと、いう感じで、それはそれですごく面白いんだけどね。まあ、そのいわゆるホラー映画になる、なるとこまでもちゃんと面白いから面白いんですけど、多分今回のね、ワンストップアンタイミングハリウッドも、多分それなんだと思うんだけど、いわゆるその、実際のね、その、事件が起こるまでに、まあ、いわゆる、ブラッド・ピットさんと、レオナルド・ディカプリオさんの2人の演じる役っていうのは、あの2人だけこう現実にはいない2人なんですよ。で、その2人に多分ね、あの上位入とかできるように、その他の人たちは、実際にいた人たちをこうモデルにしたというか、実際の人物だったりするんで、その人たちと同じリアリティというか、そういったものを持たせるために、まあ、その二人のこう お話を、掘り下げるのに時間を割いたということなんでしょうけども、本当のだからタランティーノ監督の作品だったら、その部分にもちゃんとストーリーがあって、なんなら別の映画のようにこうするはずなんですよ。まあ別の映画みたいにはなってたけども、でもきちんとね、全然違うオチがこう用意されてそうな映画を作るはずなんですよ。それがなかった。なんかね、今回のねやつはだから、そう、あと、タランティーノ監督といえば、いわゆる時間とかね、セリフとか、タイミングとか、そういったものをこううまく、配置してって、もう本当に綺麗に罠を作るような感じで、綺麗にパズルを、配置してって、で最後のところで、全部が全部こううまくつながるように作ると思うんですけども、その配置すらもなかったので、やりたいことはまあわかるんですけど、面白く、何してんのっていう、なんかね、変な話、タランティーノ監督の大ファンの人がタランティーノ監督の作風を真似してこの映画を作って失敗したような感じの、映画になっておりますね。だからなんだろうな、見て最初思ったのは、監督映画の作り方忘れちゃったのかなという、でその脚本で作って面白いと思ったのかなっていう、もしくはまあ脚本の段階では面白いと思ったのかもしれないけど、編集の段階でつまらなくなったのかわからないですけども、もしくはストーリーが全然ないことに気がつかなかったのか、果たしてそれをこう実際に自分でなんかこう映画として作って編集した後、自分で通して見てみたかなっていう、まあ、部分部分はだから本当に、タランティーノと、ディカプリオの2人がこう非常にね、生き生きとしてるし、演技もねすごく面白いから、それはそれで、そこの例えばカメラ回して撮ってる素材としては非常に面白かったのかもしれないけど、それが全然ねストーリーとして組み上がってないという、がっかりもいいとこなんですけども、本当にそんな映画作る人じゃなかったから、なんだろうなっていうのがこう非常にある映画ですね。で、まあさっきも言ったように意図はわかるし、でもな、らしくないとこはいっぱいあるんだよな本当に。例えば最後の、まあネタバレになっちゃいますけども、ネタバレになっちゃうか、最後にこうまあ、チャールズ・マンソンの、マンソンファミリーが、いわゆる、事件を起こしに襲撃してくるわけですけども、その襲撃に出てくる
人数が、まあ3人ないし5、まあ最初に逃げるやつを、含めて4人なんですけども、出てきた時にあれこれクライマックスかなと思うくらい、あのもともとねその映画の中に出てくるファミリーはもっと多いんですよ。もう10人20人くらいいるのかな、そんくらいいるじゃん。だからなんだろう、普通今までのタランティーノ監督の作品だったら、そんなね4人とかじゃなくて全員多分出すんだよね。ほぼ全員出してきて、で派手という感じはな、まあ派手にするか。だからイングリエスバスターズのそのラストの映画館の、ナチスのこの幹部とか全員こう、燃やしちゃうところとかも、あの潔いいでしょ、手加減もないし何もない、あれがタランティーノ監督作品のこう、真骨頂だし、クライマックスはそういうものだと思うんだよね、あの監督のやつって。それが非常にこう中途半端だなという気がしますね。それはどうなのと思うし、でそうだからクライマックスもだからそんだけこう、なんていうかな、いわゆる我慢の時間が2時間ぐらいあって、それでこう最後のそのあれで気持ちよく終わるような仕組み、最後に全部つながって、ああなるほどこうなるんだっていうのが見えるんだったら非常に最高のあれになるんだけども、あの実際にこう見てみてもそれがない、そんなのっていう風な感じだから、そういったあのやつその中に、例えばねちっちゃな、罠というかあれが仕掛けがこうあって、で最後の最後にそれがパズルのように組み合わさってっていう作品だったら、もうこれはもう奇跡の作品ですよ本当はね。でもそれがないんですよ。散りばめられた伏線はって思うんですけども、伏線もね張ってない、伏線的なものを匂わせなくても、だからなんだインフィニティウォーみたいな感じ、普通はだからさ、例えばいろんな映画の中に実は、インフィニティストーンがいっぱい実は散りばめてあって、皆さん知らないでしょうけどもインフィニティストーンが散りばめてあって、それはこう集めるとこんな力なんですよみたいなのがこうあって、でインフィニティウォーとエンドゲームでそれが一気にこう回収されるっていうような、やつを、いわゆる2時間とか3時間の1本の映画の中で、まとめ上げるのがタランティーノ作品であって、あのネタがどうのこうのっていう作品っていうのはまあまあそれはもちろんタランティーノ監督はそういうところもちゃんとやりますけど、もともとはねそれはね本質ではないんですよね。だからそこの点 をこう評価して非常に高いレビュー、書いてらっしゃる方のやつはそれはタランティーノ監督の作品をこう分かってないんじゃないかと。いや他にもね今までもねだからその最後の最後だけこのそう言ってあのなんつうかな、いわゆる大落ちを残してどうなんのっていうのはありましたよ。それはねそれこそレザーバードックスとかもそうだし、最後の大落ちのためだけにこういろんな、それぞれの、人物のねキャラが掘り下げられていって行ってっていうのはありましたけど、まあそれはねレザーバードックスは大落ちがあるから、あの大落ちがもうだからそこまでこういろいろ引っ張っていろいろ並べといてそのオチに行くのっていうっていうオチがあるから、うわ超面白いって なるのがレザーバードックスだったんですけど、そこに至るまでもなんか中途半端感が、あのそこ のそのワンストップのタイムインハリウッドのエンディングがそこまでじゃないから、めっちゃ大オチでうわーっていうのがないんですよね。
なんならちょっとね、いや、そのくらい予想できたけども、それで終わりっていうレベルのやつ。だって、襲撃してくるのよ、たった4人ですもん。だから俺だったらね、まあちょっとね、ネタバレっぽいあれは言うけど、なんかもし俺だったら、俺だったらというか俺だったらじゃないな、本来のタランティーノ監督だったら、わかんない、本当のタランティーノ監督だったら、おそらく、例えば、ヒッピーの人たちの中に、この、めっちゃ可愛い子いたじゃん。一人めっちゃ可愛い子いたじゃん。超可愛い子いたじゃん。あの子と、まあ、ブラッド・ピットちょっと仲良くなりそうな感じだったじゃん。あれをこう、とことん仲良くさせて、で、ちょっとそのキャラクターを少しこう、シャロン・デートに近い、感じの、キャラクターにして、で、まあ、そのブラッド・ピットに会いに来たその子が、シャロンデートに似てますっていうとこで、実際にシャロンと出会って、じゃあこうシャロンの服着てみるみたいな感じでこう言って、でその子がこうシャロンデートに間違えられるとかっていう、お話のこのオチを、つけたりはすると思うんだけど、そういうのもないと。あと出てくるね、そのいろんなキャラクターいるじゃないですか。ロマン・パラスキーとか、なんだ、ブルース・リーとか出てくるじゃん。あの人たちも出ては来るけど、使い方が中途半端じゃん。本当だったら、なんていうかな、もっとこう、もっとやるはず。もっとやるはず。最後のところにこの、その人たちも、パズルとの一ピースとしてこう使って、最後、本当にね、なんか、ちょっと呆れるくらいのね、タイミング、都合の良さで、解決してくれるっていう作品を、みんな望んでいたわけなんですけども、全然弱いですよ。という感じで、非常にタランティーノ監督のファンであるがゆえに不安でございます。非常に僕の評価は超低いですね。面白くないんだもん。なんだろうな。で、これで、タランティーノ作品、こう、10作品で引退っていうお話だとして、残り1作品でしょ？大丈夫かっていうのが、だけど、最後近く、だから、一回この大好きな映画のやつをね、ネタを盛り込んだ映画を作りたいっていうのはすごくわかるんだけど、それでいいのか？あるいは、本来のタランティーノ監督だったら、それをやってもちゃんと面白いのを作るのがあの人のはずなんだけど、本当なんだろうね、映画の作り方忘れちゃったのかな。なんだろう、ジャッキー・ブラウンとかのあの面白さとかも全然ないしね。まあ、そうだな、例えて言うならば、例えば、パルプフィクションっていうのは、あの映画、あの、タランティーノの監督の作品があったんだけども、パルプフィクションっていうのは、まあ、普通に、この、時間軸をこう全部切って、貼り合わせて、クライマックスとかそういったものを、こう、なんていうかな、時間を、バラバラにして貼り合わせた、合わせて面白さとかをこう魔法のように作った作品だったじゃないです か、 だから本来だったらそれは別に普通の時間軸でね、まっすぐな、ストーリーにしたら多分面白くもなんともないものが、その切って貼るというこのタランティーノマジック、
タランティーノ監督の魔法のおかげで超面白い映画になってたと思うんですけども、今回のハリウッドを例えるならば、そのパルプフィクションを、普通のね、順番通りにこう並べて、なんてこともないストーリーにして、面白くもなんともない映画にしたような映画でございます。だから、大落ちっていうものがもう決められてるし、だからこう、その手法は多分できないとは思うんだけども、もしもだからあの作品をき、あの、すごい、ずさずさに切り裂いて、面白い感じでこう、貼り直したら、すんごい面白い作品になるかもしんない。で、大落ちだけあそこに持ってきたら、すごい面白くなるかもしんないけど、そういうの、そういったことはね、今までもやってるしね、実は、要はこういう、あれがありましたよっていうのは、ヘイトフルエイトとかでもやってたしね。という感じなので、なんだろうな、その魔法も使わなかったタランティーノ監督が非常に手抜きだったような気がしますけどね。という感じでございます。なんか非常に、これから見る人、人によってはこの、見る人を、選ぶっていう話をしてるけども、なんかそういうこととも違うような気がするんだよな。単純にこう、タランティーノ監督はこう、手を抜いたというか、で、いろいろとこう、なんつうのかな、予備知識も多少必要、その、なんていうかな、その映画を見るには必要ですけども、本来のタランティーノ監督は、予備知識なんかなくても、予備知識は本当におまけで、あればより楽しみはするけども、基本的な、大筋は別に予備知識も減ったくれもないところで、映画を作っても、とか映画を見ても、面白い。イングロリアスバスターズはもうそんな感じで、全然ね、ナチスドイツのそのヒトラーっていうのがこう出てきますけど、知ってればより面白いんでしょうけども、全く知らなくても、というかヒトラーのっていう存在がいるっていうことだけを、知ってるぐらいでも十分な作品なんで、普通はだからそれはおまけ程度で、別に知らなくても楽しめるようがタランティーノ作品なんで、そういう作り方をするはずの人なんですけどね。なんでしょうね、今回は、非常に残念な、作品となってしまいました。これを挽回するにはもう一本ぐらいね、この、そのなんか何でもない映画を見ることで、別なオチがこう見えてくる、もう一つの映画ができるとか、くらいしないと、多分ね、いわゆる採算っていうか、実際のお金じゃなくてね、映画としてのこの、価値としてのこの、あれがこう、採算つかないんじゃないかなって思うような感じでございますけども。非常にですね、今回、今回にしとこうかなと思いますけども、だいぶ、酷評というか、悪口を言ってしまった私で、ちょっとね、あんまりいい気はしないですね。でも本当に好きなんだもん、タランティーノ監督の作品で、本当は。だからこそこんな風に言ってしまいましたけども。次で監督業引退となってしまったらどうなっちゃうんだろうっていう風な感じですけども、次は見るのかどうかって言ったら、次も多分見はしますよ。見はするけど、ちょっとね、怖いですね。そんな感じで、今回講演させていきましょう。そういった感じで、そういった、いわゆる、見て面白いと思ってる方は、多分今回のやつはだいぶね、不快な思いされてる方もいらっしゃるかもしれませんし、そういった方には本当に申し訳ないというふうに思っております。私、本当個人の意見なので、この場を借りて、お詫びも、申し上げたい限りではございます。はい。そんな感じでいかがでしたでしょうか。では今回ここまでさせていただきましょう。ご視聴ありがとうございました。ヒューヤでした。バイバイ。